こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はアヘラウマカニを取り上げたいと思います。この楽曲はナラニエハーと呼ばれる王族の一人、リリオカラニ女王の代表曲の一つなんですけれども、三拍子の曲なんですね。なのでフラで踊られることはあんまりない曲だったりするんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。まず私の訳を読んでみたいと思います。風が運ぶかぐわしい香りが今ここに。そう、優しい風が連れてくるその香りがこうして私の体を丸ごと包んでくれる。それであなたのアロハに触れたような温かい気持ちになるのです。こんな風に訳してみたんですけれども、細かく見ていきますと、ヘアラネイエマープーマイネイ、アラっていうのは香りですけれども、ヘアラ、なんか風が、ある種類の風がやってきたんですね、感じたんですね。今ここにいて訳したのはこのネイがついてるからなんですけども、マープーマイネイ、マイはこちらに、マープーマイ香ってきた、そしてネイなので今その風がやってきてる、そんな感じですね。仲間かにラウアヘアヘ、この名はカマカに風についていて、何々によってですね。英語の倍にあたる名です。カマカニラワヘアヘ、木々をそよがせる風によって香りがリオカラニ女王のところに届いたんですね。そしてイラベマイアクーヌイキノ、そのかぐわしい風はイラベマイ、こちらに運ばれてきて、そしてクーヌイキノ、これを大きな体と訳すとおかしいんですね。私の体全体をっていうことですね。私の体全体をその風が包んでくれる。そしてホープメハナイコアロハ、コアロハ、あなたのアロハに触れたような、そんな温かい気持ちになるのですと、そんな歌詞なんですね。次、繰り返される不意のところを見てみたいと思います。まず私の訳を読ませていただくと、そんなふとした風に感じるその気配、共に歩む大切なあなたに向けて歌います。私の大好きなこの場所を包む素敵な香りはいつもあなたのことを思い起こさせるから。こんな風に訳してみました。細かく見ていきますと、エケホアオケアヘラウマカニ、この絵は呼びかけの絵なんですね。エケホアと呼びかけてるんですけれども、ホアというのは親しい間柄にある誰かのことを指す言葉ですね。オケアヘラウマカニ、風を、木々の葉をそよがせる風のような誰か、ここは風に呼びかけてるんですけれども、風がさも親しい友人であるかのように表現されてるんですね。そしてハリハリやらオクアイナ、私の大切なアイナの大地の香りを届けてくれるのですと、そんな風に歌われています。でこのリリオカラニ女王の歌はワイキキにあった女王のお家、ハモハモと呼ばれた邸宅で作られたとされています。そして親しい友人のような、親しい間柄にある誰かのように語られているこの風っていうのは、彼女とリリオカラニ女王自身と彼女の2人の妹リケリケさんとカポリさん、この3人のことが風として歌われている。
そういう楽曲だとされています。今日は1番と不意のところだけを見たんですけれども、ズーム講座では楽曲の全体をハワイ語じっくり読みながら、レオ・カラニ嬢がどんな思いでこの歌を作ったのかなみたいなところを読んでいけたらいいなと思っています。よかったらそちらも受けていただけたら嬉しいです。目で読むためのハワイ語ミニ講座終わります。